花香役二階美です。どうもどうも、こんばんは。はい、ニコ生ラブライブアワー M2 ファイトクラブ。この番組は時にはゲストさんと、時には番組スタッフさんと、そして時には番組を見てくれているラブライバーの皆さんと楽しく真剣にファイトしていこうという番組でございます。11月です。今週水曜日11月12日に、はい、プランタンの永遠フレンズが発売になりました。イエーイ。皆さんも買って聞いてくれたかな。お、ありがとうございます。なんか本日もオリコンデイリーの方でご応募いただいたそうです。あ、溜まってる不思議な顔で止まってますね、映像が音声は大丈夫？え、止まってる？聞こえてる？あ、これだけ？大丈夫？あ、よかったです、よかったです。はいはい、そしてありがとうございますということと、18日から実はローソンの方でコラボキャンペーンが始まるんですけれども、今その予告みたいなのがローソンさんで聞けるのかな。実はほのかがね、ナレーションをさせていただきまして、はい、ついにファイトといえばあの商品の宣伝をほのかがさせていただく日が来るとは、光栄でございます。18日からのキャンペーンはよろしくお願いします。なんかコップがもらえるらしいので、ぜひぜひチェックしてください。はい、そして11月21日にはブルーレイの第6巻も発売になるということで、皆さんもちろん予約してくれてますよね。ありがとうございます。そんな感じで今日も楽しくいろいろやっていきましょう。早速スタッフさんから挑戦状が届きました。エミツーへ、今回もやっちゃってください。本日のエミツーファイトクラブの見どころを歌で紹介。エミツーファイトだよ、ファイトだよ、じゃねっつーのでももうすでに今週はですね、作詞済みでして、いい感じのがいけるんじゃないかな。ではやってみましょう。やっちゃいます。本日の見どころミュージックスタート。始まりました、ファイトクラブ。ライブまで2ヶ月半となりました。ダンスリハで筋肉痛なのか、脇腹が少し痛いけど、今回もエアファイトからは逃れられないで。おお、今日のゲストはほのかと海ちゃんの幼なじみだよ、チュンチュンチュン。久しぶりの一緒のニコ生、何が起こってもファイトだよ。ヘイ、ということで今回も頑張りましたよ。ありがとうございます。それでは1時間お付き合いよろしくお願いします。エミツのファイトクラブスタート。今日もキレよくいきたいと思います。私のシュートであなたのハートに、あ、違う、あなたにハートハートの、なんだっけ、私のシュートであなたにハートの
小鳥役内田彩です。ありがとう、楽しいのありがとう。いらっしゃいませ、よろしくお願いします。いらっしゃいませ、ファイトクラブ。こんな感じです。はい、若干戸惑ってます。いろいろ理不尽なことが起こると思いますが、はい、心を強くいきましょう。はい、というわけで、本日はね、南かたりちゃん役のうちをお迎えして、はい、いろいろお話だったり聞いていきたいと思います。はい、じゃあ早速最初のコーナー行ってみましょう。最初のコーナーはこちら、ゲストとトークでファイトだよ。トークテーマやメールをもとにラブライブの魅力や裏話を紹介していくコーナーです。はい、要するにトークコーナーでございます。はい、じゃあうちにはいろいろと、はい、スケッチブックも用意していただいたということで、はい、じゃあ最初のテークテ、と、テーカじゃない、トークテーマに行ってみましょう。はい、最初のテーマはこちら、テレビアニメ2期の中でうっちーが特に印象に残っているシーンをイラスト付きで教えて。はい、はい、ということで私が印象に残っているシーンはこちら、じゃん、ほうです。スノハレのシーンですね。スノハレのシーンというか9話ですね。9話のところで、はい、まあ、うんうん、今まではまあほのかをの後に ついていくっていうとまああれですけれども、うん、そのまあほのかに可能性を感じて一緒にラブラミューズやろうよって言い出した小鳥ですが、うん、まあ2期でそんなほのかをなんかこう背中を押すというか引っ張っていく、うんうん、自分からほのかを知った激励するシーンで。すごくこれはですね、まあ、言っちゃえばやろうって海、うんうん、ちゃんを、まあ、巻き込んで始めたのは小鳥でもあるのかなって思ってるので、うん、このシーンはすごくちょっと個人的にはグッときましたね。そうだね、うん、なんか海ちゃんもだし小鳥ちゃんもだけどなんかすごい2人の本音というか、うん、グッとね、来る強い気持ちが聞けたよね、このシーンはね。ねえ、なんか海と、うん、海とだけ、海ちゃんと小鳥ちゃんは、2期ではあんまりそんなに心境を言ったりとかするシーン、うんうん、そんなにやっぱりこの2人はなかったんですけど、うん、やっぱこのシーンにグッと込められてるかなと思って、すごい大事だなって思いながら演じました。いやー、うん、でも、あのシーンで、もちろんほのかもね、演じてて、2人がそうやって言ってくれるのがね、なんか心強くもあったし、うん、あとねすごいね純粋に嬉しかったなってね私も思った、うんうん、なかなかそうほのかがいつも走って2人がついてきてくれるから、うんうんうん、なんかそうじゃなくてあこんな風に思っててくれたんだっていう気持ちをっていうところにねほのかも込めて、うん、いいよねこのシーンね。ねえ、本当にこの諦めちゃダメの前のねついていく本当に死ぬ気になれば何でもできるよって言って自分から進んでいくところは成長、うん、成長したなというか、うん、うん、微笑ましかったですね。はい、じゃあ続いてのテーマに行ってみましょう。はい、続いてはこちら、テレビアニメ2期のアフレコ現場でうっちーが特に印象に残っていることがあったら教えて。ダン、お、みんなで宿題これこれね、本当にアフレコが昔結構昔すぎてなんか面白いことあったかなと思ってたら、うんうん、すごくねこれを思い出してね多分ほら今まで私の前に8人みんな来てるから、うんうん、みんなが言ってなさそうなことないかなって思ってたんだけど、これ誰も言ってない。本当うん、よかった。多分ね、私たちだけしか何のこっちゃ分かってないからね、説明すると、うん、もう持ってる人もたくさんいるかもしれないんですけれども、はい、複製原画に、9人がこうね、寝そべってる複製原画に全員がサインをしてるんですけど、はい、そのね、アフレコが終わった後にみんなで宿題と言って、サインをね、はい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 ってこう、横にみんなでバケツリレーみたいにしながら書いたのが、うん、なんか大変だったけど、なんかそういうみんなで、居残り宿題みたいな感じで、ね、楽しかったなと思って。あれですね、ラブカーを
集めるともらえる複製原画があるんですけれど、そちらにね、キュウリにサインをさせていただいてて、あれ本当にちゃんとね直筆書いてるからね、うん、そうなんですよ。たまに役名書き忘れてて、こうね、あの周りのスタッフさんがこれ役名抜けてるよって言ってあの居残りしたり、あとで、うんうん、はいこれが抜けてた分ですって言って追加が来たりしてみんなでイエーイとかうわーとか言いながら、一抜けたーとか言いながらね、本当にそうやってたのがね、あの楽しかったですね。はい、いやでもだんだんさ、みんなこれやってるうちにおかしなテンションになってくのなんか最初すごい気合い入れて、うん、こう丁寧に描いたりしてて、うん、だんだんなんか流れたり、私なんかリンゴにエミって書くんだけど、うん、何枚かはね多分エニになってたりあのエンミになってたりとか、そういうのがね、そうそうそう、混じってたりするのもね、みんなで頑張った証だからねね、そう楽しかったなって、うん、こういうやっぱりね、なんだろうな、ラブライブにも通じてるけど、うん、大変だったけど後で思い返してみて、うん、あれ良かったよねって言えるのがなんか青春っぽくていいなって思いました。そうですね、うん、これ順番にこれはこれ、ね、これはこれ海ちゃん、これ海ちゃん、これ小鳥ちゃん、うん、これりんちゃん、りんちゃんで、これ花よちゃん、花よちゃん、間違えちゃったっていう顔をはい、なるほどね、うん、これ大抵私最後まで書き終わらないんだよねいつもねリンピーが意外と早いの、早い、うん、うん、そうだんだん、あとみんなスピードアップしていくよね、うん、この輪ね、そう、うん、そうなんです。で、あのそうだそうだ、インクが乾く前にさ、こうどんどん積み上げていっちゃうじゃん、うん、だからそれがつかないようにスタッフさんが間にこう紙を入れたりしながら、そう工夫しながらねやってるんですよ。やってた、ね、うん、そんなんで、そんなわけでね、あの手元に複製原画をお持ちの方は、はい、私たちの血と汗と涙が染み込んだそちら、ぜひ大事にしてください。はい、 はい、じゃあ次のテーマに行きましょう。続いてはこちら、ライブやイベントの裏話があったらイラスト付きで教えて。はい、これもね、なんか何がいいかなと思ったんだけど、気に入ってるからこれ。お、多分ね、あの裏話とかじゃないんだけど、うん、来てくれた人は知ってるかもしれないんだけど、プランタンでランティス祭りに出させてもらって、はい、うん、みんなでプランタンやでーって自己紹介したのが、したー、すごい楽しかったの、うんうん、なんかね、来てくれた人いるかな、うん、あ、通天閣ね、通天閣ねそう、歌詞もね、ね、あの関西バージョンにしたんですけれども、そう、たこ焼きおいしいねとかね、ね、よしかちゃんが通天閣もってとか、何が正解だったんだろうね、なんだろう、そう、通天閣はおいしいのかい、おいしいの、おいしくないです通天閣は何だったら正解なんですかね。ね、なんだろう。大きい？大きいね。とか？うん。そういうことなのかな。かな。そうだけどね。ね、そういうのがやっぱならではだなって思って、うんうん、そうプランタンで、あのなんだろう、移動したっていうか、なんだろう、うんうん、みんなとじゃなくてプランタンで出演したのは初めてだったから、うん、すごい楽しかったなって思って。楽しかった。振付講座もやったしね。ね。そう、 でもそう、振り付け講座が実はあの、ま、時間もね、うん、ライブだったんで、いろいろステージの時間って決まってるじゃないですか、うんうん、でもやっぱりね、こう巻いたり押したりとかっていろいろあるんですよ、うん、で、ま、プランタンのステージは、ま、押しちゃいまして、うん、なんでこの振り付けを本当に、ね、もっとゆっくりやりたかったんですけど、入ってきたね、よし行くよみたいな感じで分かったよねみたいな感じで無理やり曲に入っちゃったんだけど、そうそう、ちょっと今正しいのやっとく、やっとく、そう、でもね、私が後ろ向いてみんなと同じね、うん、ポーズをやったの。お、左、左、右、右、胸、胸、前、イエーイイエーイイエーイ大丈夫バッチ、ガンッと下げて、大丈夫、はい、ということで、落ちもついたところでね、はい、ピュアガールズプロジェクトでね、純粋宣言、イエーイイエーイイエーイっていうのを、はい、やりたいね、やります。ね、なんかまたやれたらいいな、はい。ね、プランタン大好きだよ。はい、というわけで、うん、私たちのトークファイトいかがだったでしょうか。はい、以上ゲストとトークでファイトだよでした。それではここで一曲お聴きいただきたいと思うのですけれども、はい、まあ、プランタンの話題も出たところで、うん、今週水曜日に発売にもなったところで、はい、はい、
プランタンの新曲、はい、永遠フレンズをご紹介したいんですけれども、こちら感想メールもたくさんいただいております。ありがとうございます。はい、なのでご紹介しますね。ラブライバーネームキャミオさんからいただきました。ありがとうございます。キャミオ、プランタンのニューシングル永遠フレンズが発売になりましたね。うん、現在何度もリピート再生をして聞き込んでいます。普段から身近にいる友達をしっかり大切に扱うというメッセージを強く感じ、改めて周りを見直そうと思いました。そうね、いい曲だよ、ね、これ泣きそうになっちゃったもん。うん、鼻声になっちゃうと思ってね、途中で鼻かみながらレコーディングしましたこのね、そう、このジャケットのさ、永遠フレンズのなんかこの下町感、永遠フレンズみたいな、ね、そう、これね、秋葉原の街で、うん、そう、なんかこの私服なのもまた ね、いいね、3人でね、はい、花代ちゃんが行きたいって言ったアイドルショップに行ったのかなとか ね、ドラマをね考えちゃうよね。テープとかなんかそういうのは食べたりはするだろうね、うん、きっと ね、はい、じゃあ続いて紹介します。ラブライバーネーム UDJ さんからいただきました。ありがとうございます。永遠フレンズ聞きました。ありがとうございます。スクフェスで以前からよく聞いていて、プランタンらしい可愛らしい歌だなと思っていたのですが、曲が発売されて歌詞をじっくり聴いてみると、これはアニメ2期が終わって一つの夢を成し遂げた後の心境を歌っているのかなと想像しました。アニメ2期の終盤を思い出してじんときてしまいます。ね、そうなんだよ、まあ、プランタンだけの間、ね、まあ、ここのね、幼馴染の間柄とかもあるけどさ、やっぱね、みんなメンバーともっていうのもあるもんね。あるね、すごいね。はい、まだまだ紹介しますよ。ラブライバーネーム、ワノさんからいただきました。ありがとうございます。ワノ、エミツー、そしてゲストのウッチー、こんばんは。こんばんは。プランタンの新曲、永遠フレンズゲットしました。ありがとうございます。なんと12日のオリコンデイリーでは3位だったとか。おめでとうございます。ありがとうございます。そんな永遠フレンズですが、歌詞に夢見て笑って泣いて過ごした日々を輝けと入っていたり、ユニークな曲ながら、ラブライブという作品全体にも通ずる素敵な青春ソングだと感じました。ありがとうございます。はい、ということで、たくさんの感想もありがとうございます。そんな、キラキラ可愛いプランタンらしい青春ソングを聴いていただきたいと思います。それではお聴きください。プランタンで永遠フレンズ。小鳥ちゃんの手が、小鳥はね、いつもこういう難しい手をしてるのね。そう、これね、できない。あ、取れなかったそう、本当にね、このジャケットだけじゃなくて、よくなんかね、難しい手をしてるんだよね。これ難しいですね。そう、でもなんかこのほのかのポーズさ、懐かしいなんかすごい昔こういう感じでプリクラとか撮ったなみたいな遠近法、あれ顔がちっちゃく見えるように、ね、あった、そういうの。そう、懐かしいですね。懐かしい。はい、ということでね、永遠フレンズ聞いていただきましたけれども、はい、本日こちらでもう一曲、ご紹介したいと思います。紹介するのは、はい、来週金曜日ですね、11月21日にリリースされるこちらの、はい、こちらのテレビアニメ第2期ブルーレイ第6巻の特装版の限定の特典 CD に収録されています、南小鳥小泉花代の好きですが好きですかです。はい、はい、こちらどんな曲ですか、うち。そうですね、まあ、小鳥と花代っていう2人は以前ね、あのデュエット CD で出させていただいたんですけど、だからまあ おなじみというか、聴いてくださった人は、出る人は多い2人だと思っていて、また2人でなんか曲を歌えるの嬉しいねなんて話をしてたんですけど、どんな曲来るかなと思ってたら、まあ、まさかのまさか、お家でご飯作って待ってるからねっていう曲で、そう、なんかね、2人にしては控えめなんだけど、結構おせおせな曲だなと思って、そう、告白日和ですとかの時は、こう言えるかな言えるかな、待ってたよずっと好きでしたみたいな言えないよぐらいの時だったんだけど、2期の間に何があったんだっていうぐらいそう、ちょっとね、押し付けがましくなってきた。好きですが好きですかって聞いてるから、あ、なかなか攻めるようになってきたね。攻めるようになってきちゃった。なるほど。そう、2人に何があったのか
そうだけどね、すごいね、うん、やっぱ2人はすごく家庭的なイメージというか、うん、女の子らしいイメージがあるから2人にぴったりでね、すごくね歌詞もね、うんうん、破壊力抜群だからね、ぜひねニヤニヤしながら聴いてもらいたいですね。はい、うん、じゃあそんなわけで早速ニヤニヤしていただきましょう。じゃあうっちー曲振りお願いします。はい、南小鳥小泉花代で好きですが好きですか。無人島に何か一つ無人島に持ってくるなら何を持ってくみたいなお話だったり、前回はあののぞみちゃんとハロウィンなんでね、うん、どんないたずらしたいみたいな話をしましたけれども、まあ、はいはい、小鳥ちゃんとほのか、うん、まあね長らく一緒にいるからね。そうだね、うん、どんな話をするんだろうね。なんか相手のね考えそうなことも分かってそうですね、うん、そうだね、うん、なんかどうなんだろう温度感とかも、そのさ幼馴染じゃない、うん、の知らないことはあるのかな、うん、みたいな、ね、いい感じですね、うん、どうなんでしょうか、ね、さてさて、それでは本日のシチュエーションはこちらです。ほのかと小鳥が壁ドン頭ポンポンなど男性の萌え動作が話題になっているけど、二人はどんな動作に萌えるというお話をしたら、えそうなんですね、よく聞く単語だね。壁ドンよく聞きます ね最近ね。私はさ壁ドンって聞くとさ、うん、うるさいよって欲しく思えたもんね。隣のうちからちょっとくしゃみしたら壁が薄くてうるせーって言われるみたいにね。そう、ね、怖いやつやんそれ。怖いやつだよ。そっか、うん、へえ、男性の萌え動作ね、うん、なんかある？うち個人的にみたいな。あのね私ね、うん、喉仏が好きなの。へえ、あの女性にはないじゃない喉仏って。だから男性の喉仏が動いてるのを見ると、うんうん、ほうって思う。あ、じゃあみんなうっちーの前だと意識してこうごっくんってしたりするのか。そういうことなのかな。それ面白いね。こう今の言っちゃったら今度なんかうちのお渡し会とか相談そういう人いっぱい来るかもしれない。違う、ふとした時にだからね。ふとした時に、そう、わざとは意識してじゃないのね。水をたくさん飲めばいいとかそういうことではないですね。そうそうそう、はい、はい、そうそう、私は、うん、なんだろう、あ、なんかはにかんで笑う人。はにかんで笑う人、笑う時にこう、うん、こう後ろに引いたりする笑い方が好きかもな。え、もう一回言って。ちょっとテレ屋さんみたいな感じ。あ、そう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 、照れてるのが好きかもしれない。あ、うん、キュンとしますね。はい、そんなわけで、うん、じゃあ果たしてほのかちゃんと小鳥ちゃんはどうなんでしょうか。はい、では行ってみましょう。えみつのファイト劇場スタート。萌え堂さん、壁ドンに頭ポンポンって、まあなんか最近そういう話題たまに見かけるよね。でもほのかはそういうのはなんかよくわかんないな。そもそも私たちの学校は女子校だもんね。普段男の人と会う機会もほとんどないし。ほのかなんて一番最近家族以外で男の人と話したのは、多分一昨日買い物に行った時に近所のスーパーのおじさんに、あれ大根もう売り切れですかって聞いた時くらいで。やだほのかちゃんってば、なんだかお母さんみたいね。お家のお手伝いいっぱいしてるんだね、えらいね。そう言われると嬉しいな。ほらもう11月でしょ、年末が近づいてくると。何、もう一回やって。年末
と年末が近づいてくると、うん、和菓子屋は何かと忙しくなってくるんだよね。そうだよね、うん、贈答品の需要もあるし、年末に向けてのお餅作りもどんどん始まるしね。だからやっぱりせめて買い物くらいは私も手伝わないと。さすが老舗の娘、今度はなんかかっこいい。みんなもね、あんこやきなこに飽きたときはお店で大根買ってきて、ピリッと辛い おろし餅、みんなもこの冬はなかなかおすすめだよ。はい、小鳥も今度やってみます。ということで、話は萌え動作に戻るんだけど、あーそうだった。ほのかってはすぐに話が出すんじゃない。何なんだって。すぐに噛んだり話が脱線したりしちゃうんだよね。まあね、小鳥はね、萌え動作って言ったら、うん、あ、実は、うん、一番ドキドキしちゃうとっておきのがあるんだ。言ってもいい？すごい、さすが小鳥ちゃん、そういうのもちゃんと知ってるんだ。うん、聞いてみたい。教えて小鳥ちゃんのドキドキ萌えポイント。やっぱりコスプレ大好きな小鳥ちゃんのことだから、マントをひらりと翻す白馬に乗った王子様にガツンとドキドキさらわれたいとかかな。そういうのじゃないんだな。あのね、うん、小鳥が今世界で一番ドキドキする動作は、なになに？あのね、ミューズのライブでいよいよライブ本番の時とか、リハーサルの時なんかもそうなんだけど、これからステージでみんな衣装の着替えをするって時にね、鏡が一つしかなくて全然自分の姿をチェックできないまま着替えなくちゃいけない時ってあるでしょ？うん、あるある。ミューズは9人で人数多めだし、更衣室はいつも込み込みなんだよね。鏡は移動式のキャスター付きのやつが持ち込みで1台あるだけだしね。ステージ前は音源チェックとか照明の打ち合わせとか他にもやることがいっぱいあるから、いつも何かと時間がなくて、結局自分たちの身支度はもう最後の最後に大急ぎでやらなきゃいけないってなることが多いじゃない？ねえ、あれって不思議だよね。この前の文化祭のステージとかもそうだったけど、毎回毎回次こそは時間に余裕を持ったタイムテーブルにしようってみんなで話し合って決めてるのに、なんであんなに時間がなくなっちゃうんだろう。ねえ、それは花香ちゃんにも理由があると思うけど。ごめん、そういえばあの時花香遅刻したんだった。それでね、着替えの時襟の詰まったハイカラーの衣装だと時々自分ではボタンの位置がよく見えなくて困る時ってあるでしょ？あるある。おまけに急いで焦ってるからなかなかはまらなくて。そういう時ね、私が何度も失敗してますます焦ってると、横から何も言わずに無言で誰かが手を出してきて、スッとボタンを止めてくれるの。小鳥の両肩を掴んで正面を向かせると、そっと差し出されたほっそりした手が小鳥の顎の下で見えないうちに器用に動いて、その間ね、相手はじっと襟元のボタンを見てるから目線は合わないんだけど、お互いの体温が感じられるくらいすごく距離が近くて、なんだか恥ずかしくなっちゃった小鳥が思わずみじろぎすると、ほらじっとしててとか言われちゃったりして、わからない気持ちになってドキドキしちゃう。誰が誰が、ほのか、そんなことしたことないよ。それは内緒。ああ、ずるい。小鳥ちゃんでもここまで来て、それにそれって男の人の萌え動作じゃなくて相手は女の子じゃん。私もほのかちゃんと一緒で、最近男の人と話したことすらあんまりないんだもの。やっぱり実際の女子高生ってそんなものだよね。うん、私たちはスクールアイドルだもの。男の人の萌え動作なんて全然よくわかりません。これからも清く正しく美しいスクールアイドルのミューズをよろしくお願いします。
はい、というわけで、はい、今回は君の先生とても気合が入っておりまして大作でございました、はい、ねえ、でもいいな、なんか久しぶりにこうやって小鳥としてこう長い物語を読めたから楽しかった、うん、いやでもちょっとほのかはドキドキしちゃいましたね。まさか自分のことじゃなかったと。誰なの、誰なの、ね、誰なの、ね、誰なの、とね、いやー気になる気になるところで話が聞けずに終わってしまいましたが、うん、はい、皆さんどうでしたか、どうでしたかね、修羅場だって、あ、そうね、若干ね。でもなんかあのこのライブリハーサルとかのね、うん、舞台裏とかなんかあれ自分たちのことかなってちょっとそうそうね、うん、あったよね。そう、はい、こうやってリボンをすって直したよね、うん、いつも結構こう衣装とかもメンバー同士でこう上げてとかね、やったりしてるし、ね、やったりしてる、はい、ね、直したね、ちょっとねリアリティがあったね、うん、はい、そんなわけでほのかと小鳥のやりとりはいかがでしたでしょうか。以上、えみつのファイト劇場でした。えみつへやってきました、クイズコーナー。番組を見てくれているラブライバーのみんなはちゃんと準備できているかな、ということでえみつファイトだよ、ファイトだよ、じゃあねっつーの。はい、番組を見てくれているラブライバーの皆さんとクイズでファイトしたいと思います。今から4択のクイズが出題されるので、はい、うちと私は2人で相談して回答していきます。番組を見てくれているラブライバーの皆さんはユーザーアンケートで回答してください。一番投票数の多かった回答選択肢がラブライバーの皆さんの回答となります。はい、最終的にラブライバーの皆さんの方が私たちより正解数が多かった場合はなんとスペシャル壁紙をプレゼントしちゃいます。その上、うん、うっちーと私には屈辱の罰ゲームが待っております。あらまあ、その罰ゲームとはえみつんファイト罰ゲーム、うん、ということでエンディングの終わりで2人でお題のものとエアでファイトをしなければなりません。うん、ちょっとでもやってみたい。そっか、うち、え私はもうね、これ以上心の傷をね、ダメ、うん、でもうちがやりたいって言うなら、うん、大丈夫、頑張るよ、頑張るし、うん、多分あの私たちが罰ゲームになったところで問題が終了する流れになると思うんだ。、うん、あ、そうなの、いつもの感じだったね、うん、まあ、でもたまには勝つのもありかななんて思いつつ早速行ってみましょう。え、そうなの、あの、うん、だいたいやらなきゃいけない感じなの、あ、そうなの、じゃあ頑張る、ね、うん、サービス業だから、そうだね、うん、それでは最初の問題です。はい、テレビアニメ2期第1話ラブライブの張り紙の右隣の張り紙に書いてあった文字は1喋らない、2走らない、3忘れない、4踏まない。走らない。え、走っちゃダメなの、でも、うん、忘れないことも大事だよ、踏まないのも大事だよ、踏まないのも大事、喋、うん、らないのは辛いから多分喋らないじゃん。そう、喋んないと仕事にならないからダメ。そうですね。だし廊下でほら、うん、ほら歌ったりしてるから多分喋ってはいいんだと思う。噛まないとかにちょっと変えてもらう。噛まない、噛まないように気をつけるとかね。じゃあ1はちょっと噛まないの方にしていただいて。そうだね、喋んなきゃダメだもん、喋、ね、らなきゃダメだから、じゃあ1番は噛まないということで、うん、どうしようかな。ねえ、うん、どれだと思う？走らない。走らない、うん、でもこれ私たちの選択肢皆さんにバレちゃダメだから、あ、勝負だから、あ、そうなの、う、じゃあ噛まない。じゃあ私も噛まない、今日はもう噛まない。
あでも踏まないにしとこうかな。踏まない、うん、何を踏まないかによるよね。画鋲を踏まない、危なそうなアドレスは踏まないそういうことじゃあうち決めて決めて OK ではあげてください。私たちの回答はこちら。走らない。皆さんの回答はどちら。噛まない、あれ2番走らないということで同じ回答になりましたが、正解は踏まない。うそー、なんとあうそー、合ってたね。うそー、合ってたね。やだ、合ってたじゃん。踏まないことが大事だったそうですよ。ね、あのそういうなんかね、知らないアドレスから来ても、うん、押しちゃダメだよっていう、知らないアドレスは踏まないっていう。踏まない。はい、じゃあ続いて次の問題です。はーい、問題。はい、ほのかのお母さんのエプロンに書かれている文字は、1ほ、2ま、3はは、4ほ。ま、音声だけじゃ伝わらないので、文字で、一緒に書く感じで。なんか2個あったね。はい、1番は、ほ、ひらがなでほですね。うん、2番は、ま。あ、3、はは。4、ほむらのほ。さあ、どれでしょうか。どれだろう。どうだろうな。まって何？ママのま？ママのま。でも、ほのかお母さんって呼んでるしね。うん。なんだろう、なんだろう、ま、なんだろう、ま、あー、ますみのま、朝のますみさんのまだなるほどね。あー、まああるね、ありますね。あとでもほら、ほらやっぱり老舗だからさ、うん、あの、ほのさ、片っぽが消えちゃってまとかもあり得るかな。 あるかな、うん、地元だって長野駅、何年か前長野駅の左消えてて長野尺になってましたから、ね、長野尺、まあ、でも個人的にはやっぱりそのますみさんのまも捨てがたいな。まあね、まあ捨てがたいね、うん、さあ、決めました。はいはい、私たちの回答はこちら、4のホムラのほ。はい、皆さんの回答はでん、おー、同じくホムラのほ。そして正解はひらがなのほ。いやー、外れてるね。最初に、最初の方なんか皆さん圧倒的に正解が多くて、うん、あの別窓でググるんじゃないって言ったら本当にみんな勘でやってくれてて、なんかいいリスナーさんたちだなって思ってるんです、思ってるんですけど、うん、ね、あの皆さんがね、あの正解しないとスタッフさんがね、いつも苦い顔をするんでね、あの頑張ってくださいね。あ、これさ、私たちは正解しなくてもいいってこと？そうですね、私たちが正解しないと、罰ゲームルートに入りますね。あ、でこれやっぱ正解しなきゃいけないんだよね。正解すると、そう、あの私たちが嬉しいルートに入る。あ、オッケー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 、正解していいやったよ。いいんだよね、いいんだよね、いいんでしょ。はい、続いての問題です。はい、問題。花代ちゃんが使っているビデオカメラに書かれている文字は、うん、1、LL、 2、KH、 3、HD、 4GHN。 あ、え、どういうこと。1番はラブライブかな、うん、2番は小泉花代かな、3番ハードディスク、うん、4番 GHN って何ですか。ご飯、ご飯、なるほど、ご飯。はぁ、へぇ、どれだろう。全然わかんない。
どれだろう。わかんないな。普通に言ったらさ、ハードディスクとか。ハードディスク違う。ハードディスクってあれハードディスクって何だ。ハードディスクあのビデオカメラはハードディスクじゃないよ。テレビの録画とかするやつだよね。あれ、あ、機械のことわかんない。わかんない。何わかんない。ハイビジョン違うか。何、なんだろう。ご飯。これはでも羽根ちゃんの私物じゃないよね。じゃあご飯じゃない。花よ小泉でもない。でもラブライブってさあ、このさ、ラブライブっていうものはさ、大会名でしょ。そうだね。でもラブライブじゃなくて別に、なんだろう、このカメラがラージサイズかもしれないよ。確かに。なんだろう、なんだろう。さあ、もう勘ですね、勘ですね。うち行っちゃってください。わかんない。じゃあこれ。オッケー。私たちの回答はこちら、3番ハードディスク。さあ皆さんの答えは、ダン、あ、割れた。まさかの4番ご飯。ほう、そんなことある。そんなご飯なんてブランドのさ、ビデオカメラさ。正解は3番ハードディスク。本当に初めてなんですけど、こんな展開。ちょっとびっくりしてるよ。はあ、やった。普通に言ってやばい。いいの。イエイエイイエイバーバーバー。じゃあ続いての問題いきます。はい。なんとラストの問題は10ポイントです。イエーイ。ということでいきますよ。はい。うっちーがゲストということで、南小鳥ちゃんクイズ。パフパフ。南小鳥ちゃんの誕生日といえば9月12日ですが、ウィキペディアの9月12日の記念日の項目に記載されていないのはどれ？1、宇宙の日。2、クイズの日。3、鳥取県民の日。4、水路記念日。3つは書いてあるってことですよね。へー、嘘ない、嘘っこのやつを見つければいいってこと。そう、914じゃない、912。うん、あ、じゃあこれはこれでしょう。そうだね、これはこれでしょう。そうだね、これはこれだね。そのままだね。水路記念日って何。多分君が水路を通ったから、今日は水路記念日。今日は水路記念日。それ違うやつですね。君が水路を作った日だよ。なんだろう、鳥取県民の日。なんで鳥取なの。チュンチュンだからかな。チュンチュンだから。怪しいね。でももしかしたら鳥取県民の日ってすごく新しい記念日で、あの小鳥ちゃん推しのラブライバーさんが決めたのかもしれない。そんなこと、そんな県庁の人やだな。そんなんで県民の日決められちゃったら困るよ。そっか。あれでもうちの中の答えはもう決まっているのかな。あ、わかんないよ。ほんと。じゃあ行ってみましょう。はい。10ポイントをかけて、私たちの回答はこちら。まあ3番かな。鳥取県民の日が不正解かなと。では皆さんの回答を見てみましょう。どうぞ。正解はクイズの日じゃないや。皆さんの回答はクイズの日。クイズの日が書いてないってこと。嘘だ嘘だ嘘だ。だってさ、912でしょ。クイズの日でしょ。ね、正解は2番、クイズの日。嘘。ちなみにクイ
スの日は1月9日の記念日の項目に記載されています。とんちで有名な一休さんにあやかり、一休の語呂合わせから来ているそうです。いやなんでや、語呂合わせちゃったよ。912ってさ、だってさ91でしょ。うそー、鳥取県民の人ごめんなさい。想像の中の、小鳥ちゃん推しのラブライバーの県庁に勤めてる方、はい、ごめんなさい。あの来年から県を挙げて、お誕生日をお祝いしてもらえると、はい、そうですね。来年の小鳥ちゃんのお誕生日にはね、鳥取県民の皆さんという感じでね、あのお祝いしていかないとね。はい、ということで、はい、最終獲得ポイントの発表です。みつんチーム1ポイントそしてラブライバーチーム10ポイントうそー、おめでとうございます。皆さんおめでとうございます。壁紙は本日この後22時半から公式サイトで配信スタートします。ぜひ手に入れてください、うん、ちなみにどういう壁紙なの。ね、小鳥ちゃんとほのかのスペシャルな壁紙がもらえますので、うん、はい、楽しみにしててください。そしてウッチーがやる気満々の罰ゲームはですね、エンディング終了後に行いますのでお楽しみに。以上、クイズでファイトだよでした。ここでラブライブからのお知らせです。今日も超盛りだくさんの内容になっていますので、一つずつちゃんとついてきてくださいね。もちろんお知らせの最後にはいつものあの公式の掛け声もありますので、皆さんちゃんと準備しといてください。まずはテレビアニメ2期のブルーレイ第1巻から第5巻までが好評発売中です。はい、そしてテレビアニメ2期ブルーレイ第6巻が来週の金曜日11月21日にリリースされます。イエーイ。はい、第6巻のジャケットイラストは私が演じる南琴音ちゃん、そして小泉花代ちゃん、そして特装限定版にはさっきね、あの流しましたけれども、琴音ちゃんと花代ちゃんが歌う好きですが好きですかが収録されたミューズオリジナルソング CD6 もついてきます。さらに最終巻となる第7巻は12月25日発売です。第7巻特装限定版にはミューズファンミーティングツアーのチケット最速先行抽選申し込み券が封入されていますので、お見逃しなく。はい、好評発売中のテレビアニメ1期のブルーレイ特装限定版全7巻と合わせて楽しんでください。続いて音楽情報です。ラブライブユニットシングルサードセッション第1弾のプランタンが発売してます。イエーイ。こちら、ラブライブスクールアイドルフェスティバル限定覚醒済み SR1 枚が入手できるシリアルコードもついてきますよ。高坂ほのか、稲見小鳥、小泉花代の全3種よりランダムで1枚封入です。第2弾リリーホワイト、こちらですね、は11月26日、そして第3弾ビビは12月24日クリスマスイブに発売です。はい、続いてはスクフェス情報。スクフェスでは現在11月26日発売のリリーホワイトの新曲秋のあなたの空遠くを先行配信しております。はい、明日15日まで開催中のスコアマッチではランダム楽曲の一つとして配信していますが、16日0時からはなんと通常じゃないです、間違えた、特別楽曲としていつでも遊べるようになりますよ。ぜひ聴いてみてください。はい、続いては書籍情報です。君の桜子先生が書き下ろしでお届けするノベルラブライブスクールアイドルダイアリーシリーズ、その最新作秋の学園祭が発売中です。スクフェスの SR がゲットできちゃうシリアルコードも入っていますので要チェックです。そして PS ビータ専用ゲームラブライブスクールアイドルパラダイスの公式ガイドブックが11月20日に発売でーす。特典はなんとキラキラセンセーションのテレビサイズの楽曲、コスチューム、ステージがまとめて手に入るプロダクトコードです。
ゲームオリジナル楽曲シャングリラシャワーの振り付け解説など見どころが満載ですので、ぜひお手に取ってください。はい、みんなまとめてチェックしてね。ねえ、えみつん、今お知らせした情報の詳細が知りたい人はどこにアクセスすればいいの？それはもちろんあそこに決まってるじゃないか。みんなももうわかるよね。それじゃあ一緒に行くよ。ラブライブ公式サイトだよ。以上、ラブライブからのお知らせでした。はい、ということで、はい、こちらで、皆さんから届いたメールを紹介していきたいと思います。はい、ラブライバーネームブワオさんからいただきました。ありがとうございます。はい、えみつんうちファイトだよからのじゃねっつーの、じゃねっつーの、楽しい時間を提供していただいた感謝の気持ちを込めてありがとうの言葉とともに絵を送ろうと思います。え、すごい、私とほのかのじゃない、え、ほのかさんの、なんか衣装が変わってる。え、次のページ、お、これか。あ、すごい、写真じゃないんだ、絵なのか。なんか半分私で半分ほのかのイラストを描いていただきました。ありがとうございます。すごい上手、なんか皆さん本当イラスト上手ですよね。ね、そして、続いてラブライバーネームアングルオブアタックさんからいただきました。ありがとうございます。えみつうち、こんばんは。こんばんは。私は諸事情により短期間ではありますがロサンゼルスに住んでおりました。かっこいい。お菓子をコンビニへ買いに行こうと夜歩いておりました、この時に着ていたのがラブライブ一番くじの景品である T シャツだったのですが、遠くの方から小太りの10年くらいの男性が私に近づいてきて、ヘイ、と声をかけてきました。どうしたんだろうと思っていたところ、その男性は私の T シャツを指さして、俺これ知ってるぞ、ラブライブだろ、俺このアニメ大好きなんだ、お前日本人だろ、この出会いはきっと神が与えてくれた運命に違いない、とテンションマックスに。その後男性はラブライブの魅力を熱く語っていましたが、正直早口すぎて彼の英語にはついていけず、でもラブライブ愛はしっかりと伝わってきました。すごーい、すごい、これだって英語で話しかけられたってことでしょ。うん、すごいね、じゃあ、君と俺はきっとラブラ一緒、仲いいラブライバーになれるよ、よろしくヘイブラさんみたいなことが芽生えたってことですよね。すごい、嬉しい、すごいね、ワールドワイドだね。ワールドワイド、へえ、そうなんですか、ロサンゼルスでもラブライブが、まあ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 、すごいね、驚きですわ。ラブライブじゃなくて、え、なんだ、あ、なんでもない。え、何？なんでもない。はい、じゃあ続いて、ラブライバーネーム、ジッチさんからいただきました。ありがとうございます。はい、ます、女性の方ですね。えみつうち、ファイトだチュン。はい。ファイトだチュン。先日、南條さんのツイッターに、みかんの周りで、ニューズミュージックスタートの指を合わせた写真が載っていましたが、フィフスライブに向けて、フィフスライブに向けてダンスリハーサルが始まったんですね。そうだよ。幸運にも両日ともチケットが確保できたので、皆さんの公演を見るのがますます楽しみになりました。2期の楽曲がたくさんあるので大変だなと思いますが、頑張ってください。ありがとうございます。そうだよ、もうとっくに始まってんだよ。そうです、ただいまリハ頑張り中でございまして、そうね、新曲をバリバリ覚えてます、そうだよ、はい、腰が痛いよ。腰、そう、腰に来るよね。来るよね。そう。そう、私はね、ひばりじゃない。ひばり。左脇腹。なんだ、新しい小鳥ちゃんの妹かな。左脇腹がね、ちょっと痛いんですよ。ひばりちゃんが、私のひばりが。はい。ね、でもね、はい、それぐらいね、あのね、頑張ってるってことだよね。はい。そういうことでございます。はい。はい。というわけで、たくさんのメールどうもありがとうございました。これからもどんどん送ってください。さてさて、生放送でお届けしてきました、はい、えみつんファイトクラブ、そろそろお別れの時間となりますが、本日の放送はいかがでしたでしょうか。なんかね、ラブライブのニコ生すごい久しぶりな感じがして、ちょっと緊張したけどね、
だんだんね、あ、こんな感じでよかったんだと思って。そうなんですよ。そうだよね、何気に2人でやるのは初めてだもんね。そうだね、ずっとね、うん、あの琴穂の海の時も琴穂の牧の時もずっと一緒にやってたけど、うん、そうだそうだ、2人は初めてだね。ね、頑張ってね。あとなんかこの位置がすごく新鮮です。うん、あ、そうだよね、そう、うん、いつも琴ちゃんこっちにいるから。あれ、そうだっけ。そう、あ、そうだよ、そうだったね。だからなんか、なんか不思議な感じがするんだ。ねえ、ねね、でも相変わらずこのラブライブにコナマのほんわりした空気が、はい、ほんわりしてます。よかったね。はい、まあね、あの、うん、皆さんにも無事壁紙をね、お届けできますし、ね、私たちもそうですね、あの、新しい、なんて言うんでしょう、うん、こう歴史に名を刻むというかね、あの、黒歴史に名を刻むというか、そういうのもね、あの、うん、皆さんの笑顔のために何かができるなら、うん、喜ばしいことですよね。はーい。はい、うん、というわけで、うん、一度もありがとう。はいはい、次回のあいみつハイドクラブは12月26日金曜日21時からの放送を予定しております。ゲストは徳井そらさん、飯田里穂さん、久保ゆりかさんのニコリンパナの3人が遊びに来てくれますよ。はい、どうぞお楽しみにです。12月26日金曜日21時ですよ。それでは本日のあいみつのハイドクラブはここまで。お相手は新田あいみとゲストの南小鳥役の内田彩でした。バイバーイ。さてさて、うん、さてさて、ファイト罰ゲームのお時間でございますけれども、何何、だいたいこれはですね、あの、本日なんか出たものか、うん、もしくはあの作家さんの独断と偏見で敵が決められるんですけど、なんかね、すんごい噂には聞いてたわけですよ、うん、ね、だけどちゃんとさ、生放送で見れたことないから、うんうん、噂だけは聞いてて実際何やるか知らないの。そうなんですよ、恐ろしい敵と戦わないといけないという使命がありまして、うん、さあ本日のエアファイトの今日のキーワードで覚えてるの。え、今日のキーワードで覚えてるの？うん、年末中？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 踏まない？踏まない？踏まない？踏まないね。踏まない、あったね。今日のキーワードなんかあったっけ？何？うん。うん、本日は鳥取砂丘の砂を持ち帰ろうとする悪の軍団とエアファイト。あ、鳥取？あ、そうですね。そうだね。私たち謝罪もしないといけないから。そうだよ。あの、想像の上とはいえ、申し訳ございませんでした。いや、申し訳ございませんでした。じゃあ、そんな申し訳ない気持ちも込めまして、うんうん、鳥取砂丘の砂を持ち帰っちゃいけないんですよ、と。うん、そういう悪い人たちにね、うんうん、ちょっと私ポケットに喉にシュッシュするやつ入ってた。ね、このさ、竹がさ、短くて恥ずかしいんだけど、ツンツルてんだよ。はい、じゃあ、はい、砂丘の砂を持ち帰ろうとする悪い人たちと戦いましょうか、はい、いいよ。どこにいるかな。どこにいる。まず砂丘に行かないといけないよね。いいよ。何で行く。タクシー。タクシー横付けシャーみたいな。とりあえずリュックしようかな。いいよ、砂丘だし、はい、うん、じゃあ水持ってこ。そうだね、砂漠、砂漠じゃないや、でも砂あるとこに乾燥するからね、うんうん、じゃあ行こうか。いいよ。ザッザッザッ、うーん、タクシーだったな。お客さん、どこまで行きますか。すいません、鳥取砂丘までお願いします。はい、高速使います。高速、あ、使っちゃってください。はい、とりあえず早く行きたいんで。はい、うーん、あ、どの辺に止めますか。目印ないからな、迷っちゃいそうだな。そうですね、まあ、じゃあちょっと適当なところで。はい、ジャパン。適当だった。はあ、砂丘、いい景色だな。どうですか、運転手さんも。
あ、あのね、あの、領収書はいる？領収書ください。すいません。じゃあ、はい、ランティスさんで。あ、あのね、タクシーの領収書は名前いらないの。あ、そっか、そうでしたね。じゃあ、スイカで払います。あ、お客さん、残高が足りないみたいです。現金でいいですか？現金で。お願いします。はい、釣りはいらねえよ。あー、かっこいい。実はですね、運転手さん、うん、私、とある情報を耳にしまして、うん、最近、うん、鳥取砂丘の砂を、うん、黙って持ち帰ろうとする悪い奴らがいるらしいんですよ。あれ、そうなの？そいつらからこの鳥取砂丘の砂を守らなきゃいけないんですよ。そう？いっぱいあるからちょっとくらいいいわよ。ダメなんです、それがダメなんです。あ、ダメなの？ダメなんです。あ、そう？だから、うん、運転手さん、その悪い奴らと一緒に戦ってください。いいよ。本当に、うん、お願いします。いいよ。じゃあ一緒に行きましょう。あー、いた、あー、いた、あら、そう、持ち帰ろうとしてる悪い奴らだー。はー、でもどうしたらいいんだー。ちょっとちょっと、アキラくんダメよ。え、あれ、知り合い？え、まさかの知り合い？え、ほら、あの、ほらほら、高橋さんとこの長男。高橋さんとこの長男、あ、え、お長男のアキラさん。え、じゃあちょっと運転手さん、話をつけてきてもらって、砂丘の砂持ち帰っちゃダメだよ。あのね、あのね、最近働いてないんだってね。あのね、ダメだよ。そんなね、鳥取砂丘の砂なんてね、売ったってね、違いが分かる人にしか分かんないんだから。あ、そうだね。ねえ、早くね、分かって。お母さんが心配してるから、やめなさい、こう悪いことは。ね、そう、そうだよ、おばちゃんがよく言っとくから。ね、分かった。ほら、じゃあお友達も早く、ほら、じゃあ謝りなさい、この人に。あ、はい。でも、鳥取砂丘の砂って、いい砂ですよね。あれ、こういうのじゃなかった？倒せてるんでしょうか。ちょ、いいの？いいの？ねえ、これいいの？いいの？砂にダイブ。え、いいの？あれ映ってた。というわけで、守られたのだった。次回、あきらくん就職する。